トンボ層は、卵化連ギ層属の地勢の多年層。根は、少数あり、横に張って、髭状に伸びる。茎は単一で直立し、高さは15から35センチメートルになり、茎の下部に2音が接してあり、茎に4から5個の鱗肩葉が合成する。葉は強調楕円形、または、頭皮心型で、長さ8から13センチメートル、幅1から3センチメートルになり、 先端は尖り、基部は次第に狭まって短い幼少となる。二葉は接しており、耐性しているように見えるが、五星であり、やや弓なりに湾曲する。下記は7から8月。相乗下女に、単緑色の小さな花を20個ほどつける。巣とは強皮新型で脂肪より長い。背学編は広大円型で、長さ約2ミリメートル。側学編は強調大円型でやや反り返る。 側下辺は長さ約2ト、mm、ルの狂乱形で、背角辺と共に兜を作り、随中を囲む。新辺は白色で長さ3から3 5ト、mm、ルになり、基部から散列して T 字状になり、中列辺は絶状、側列辺は三角状となる。虚は白色で長さ4から6ト、mm、ルになり、前方に垂れ下がる。日本では北海道、本州、 四国、九州に分布し、亜寒帯から断温帯のやや湿り気のある臨床や草地に生育する。国外では、南千島、朝鮮半島、中国大陸、極東ロシアに分布する。トンボ草は、カゲロウ草のいで、花の様子がトンボに似ていることから来ている。種小リ薄ンシスは、シベリアの薄利地方に産するの意味。ありがとうございます。